こんばんは。やっほー。そう、前髪ね、ちょっと伸びた。幼いか、そう。そう、あんまメイクしてないんだよね、今日。なんかね、収録っていうか、カメラが回ってる？回りますよみたいな感じで来てたけど、いやでもな、マスクしてるからいいかなと思って そう、全然、そう、そんな映らないかなと思って、なんか別に表に出るものでもないのかなと思って、うん、マスクしてるからいいやと思ったら、ちゃんとがっつり がっつり、そう、収録されていたっていう。あ、ショールームはね、ごまかせる部分があるから そうそう、新番組？じゃあなんか最初は今日ミーティングですよみたいな感じで伝えられてて、そう、行ってみたらがっつり そういう。そんな、まあドッキリ要素はないけど、さ、でもなんか今日ちょっと、まあ、詳しいことは全然わかんないけど、あ、でもそういう感じで進んでいくのだですねみたいなのが今日判明して、うーん、でもどうなんだろう、まあ、捉え方とかはそれぞれなのかな。でもこれはもう全メンバーに関わってくる。みんなのツイート見てると心配。いやでも確かに、いや、そうなる。いや、うん、なんかもうニュアンスはそういう感じかな。個人的にはなんか今まで通ってきたようで通ってない、まあでも私も全然本当に何を詳しく何をするのかとか分かってないけど、まあ、想像するに自分は考えてみたらなんかちゃんとは通ってきてない道だなって思ったから、何するか分からないけど。ここでちょっとちゃんと いや今までもやってきたけど、そう、ちょっと頑張ろうっていう感じ。過酷かどうかわからない。過酷そうだけど まあ想像するに過酷そう。
でも今日私たちが伝えられた感じからすると、いやもう今の時点でもう結構心はやられると思う。だから本当にそれをどうやって進めていくのかなっていうのがちょっと謎なんだけど、まあでも楽しみにしててください。メンバーのメンタルが、いやーでも結構もう今日だけで結構 どうなんだろう。でも本当にこれは人それぞれなのかな。私も最初見た時は「わあマジか!」っていう感じであった。本当に言ってる?っていう感じ。わかんない。もうどうなんだろう。コミさんのツイート、いやそうだよね。私もコミさんのツイート見たよ。でもいやー、うなずける。大変かどうかはまだちょっとこれから。どういう展開になっていくかわからないから何とも言えない。そうね、楽しめたらいいんだけど、でも内容はそう、本当に今日はポンっていうのをなんかわーっていうのね見ただけなんだ。まあとりあえずお楽しみにという感じですね。どんなメンバー、あでも全メンバーかな。あ何時か、それはちょっと詳しいところは分かんないけど、でもなんか深夜って言っていたような気がする。バンジーとかできる。やったことないバンジー。でももしそんなそういう内容だった、それでいいんだったらそれがいいな。それがいいな。そしたらハイ髪長いから。長いのもそうなんだけど、今なんで止めてるのかって、長いのもそうなんだけど、なんかもうずっとマスクをしていて、もうね顔が熱くて熱くてしょうがなくて、そう少しでもこのここから出てくる一なんていうの、湿気っていうか蒸気っていうか、それをね逃がすためにそう、ちょっとこういう髪型にしている。いやもうねここ最近本当にこう美容に関して気をつけるみたいなこと全然してなくて、そう無頓着っていうか、本当に全然
時間もなんかそういうお金をかけるとか努力するとかなんかそういうことに全然そう時間とかかけられなくて、うん、本当に全然気をつける、なんて言うんだろう気がねそっちに回らなくってね、そう、もう考えることも多ければ普通になんか物理的にこう忙しかったりとかしてもうねてんやわんやしておりまして、宿題系はまあ終わったかな、はあ、わあ、バラが降ってきたんだけど、すごい、何これ、バラがたくさん降ってきた華やかになるねかわいい、ありがとう。ああ、そうね、合体前も完成して、なんとか、本当すごいって言ってくれて嬉しい、ありがとう、なんとか形になったね、腕がツツジっていうのがやばかった、いやーこれ困ったなーと思って、でも意外とまあまとまって、足がムキムキじゃなかった、うーん、なんかもうムキムキになってしまうとねそう、ちょっと大変だと思ったので岡部アレンジ加えてちょっと可愛らしい感じにしちゃいました。私のマネージャー様からも今驚きの声が LINE できた、なんかすごいの始まるねって来た、ん、キリンがちゃんとギャラ払えって言ってたそう、そんなこと言ってくれてたの樋口、そう、マネージャーさん、あ、そうそう、番組のやつね、AKB のマネージャーさんもなんか何やるかは全く知らないで、なんかメンバーと同じタイミングでこんなのやるぜみたいなのを聞いて、で私のその事務所の方のマネージャーさんはその時いなかったんだけど、後から聞いておーっていう感じにそう驚かれたみたい、
どうなんだろう、過酷なんかな、どうなんだろう。あ、今日この後バチコイだね。今日はもう素敵なね、素敵な企画でした。すごい個人的には幸せな。ファンはどう受け止めそう？どうだろう。頑張れーって思うのかな。まあそれ何でもそうだよね。頑張れーって思うと思う。まあ当事者はなんか結構大変だと思うけど、でもファンの人はどういう気持ちになるかわからないけど でもやることわからないからね。でもきっとなんか新しく、あ、応援したいなって思ってくれる人は少なからず増えるんじゃないかなって私は思っているよ。まだ言えないこといっぱい、いやでも言えないっていうか言えることがない、何もわからないから。そう、情報がないっていう そう。島国見るのがなんか怖い 私もなんか何するか 私たちも怖い そう、いやー今みんなそうドキドキしていると思う。まあ、でもね、本当に私はね、今目の前にあることをマジで頑張らないとって感じ。もうね、オーディションも始まるからね。10日から。もう何が大変ってね、レッスンが、そう、リハーサルがとっても大変。みんな、その全部で7チーム？ 7 パターンあるから、それを全て頭に入れるっていうのが、その作業が大変。本当にそう、そうなの、そうなの、なんで知ってるの？本当にね、スケジュールがね、なんかね、ハラハラって もうなんか 言葉にできない感じなの。丸ば三角四角ハテナシャープみたいな 本当にもうっていう感じ。それがね大変、悲鳴を上げております。多分みんながこう多分公演来てくれて会場で見てる分にはそんなに何が大変なのって感じるかもしれないんだけど、そう見えないところでのそのね 何が変わるとかね、段取りがこう違くなるっていうのがね、そうなの、結構大変で頭がねわーって感じ。だからもう毎公演ね、1枚ずつ、なんか1日1公演ごとに A4 サイズの紙にここはこうなる、ここはこういう段取りっていうメモを作って、ファイルをそう作ってるぐらい、個人的には。
その辺は別に気にしないで気にしながら気にしなくて大丈夫だよ。もう純粋に楽しんでみてもらえれば。もう一回大変になっちゃって、もうわーって自分の中で一回限界が来て限界が来ちゃって一回逃げました。チャンリン、チャンリン頑張ってます。いつになったらふーってできるかなふーってなりたいな、一回。秋、どうだろう。7月とか8月何してるんだろう。いや、でも。でもどうかな、分かんないか。今ね、何したいかな。キャンプ行きたいな。4日ぐらいキャンプに行って、プール行きたいな。そう、キャンプはね、山奥だからね、涼しいのよ。私多分山奥ね、そんなネットとか使いたくなる環境じゃないから、自然の写真を撮ってたりとか。キャンプファイヤーいいね。どれぐらい泳げるの？分からない。しばらく泳いでないから。呼吸がちゃんと上手にできたらクロールね、25いけると思う。くるんって言ってできないから多分100はいけないと思う。あれ、みんなできるものなの泳いで端っこまでついてくるんって折り返すやつ。私はやったことないからわかんない。結構難しい。そうだよねできないよね。
海よりプール派、どっちも好きだな、どっちも好き。いやでもどっちか選べって言ったら海かな。夏は行きたくないけど、あ夏でも夕方とかだったら行きたいかな。海が好きっていうより砂浜が好き。私砂遊びがすごい好きなの。温泉作るのがすごい好き。そう、なんかあの波が迫ってくるあのキリッキリのところでめっちゃ穴掘って、そうなんか溜まるお水、うん、海水が溜まるところを作って、すごい掘るとカニが出てきたりとか。もちろんお城も作るけど、そうなの、だから海とか行って泳ぎに行くより、そう砂場で遊んでるのが好き。そうそう、時間経ったらそうなくなっちゃうやつね。カニいる。ね、日立はね、なんか砂使ったアートみたいな、サンドアートっていうのがあるんだけど、それ毎年サンドアートっていうなんかお祭りみたいなのがあって、砂ですごい巨大な立体なキャラクターがほ、なんかキャラクターが施されたみたいな、なんて言うんだろう、できるんですよ。説明下手か。日立にあるんだ、サンドアートっていうお祭りが。日焼けは水バラのロケでめっちゃ日焼けをしちゃったから、ちょっともうこれ以上焼けないように気をつけないと。あとのね、6月9日にあります、放送が。でもテニスの中継があるから、なんか休止になるかどうなるかちょっと分かんないから、ご了承くださいっていう感じなんだけど、6月9日にあります。もうね、とっても楽しかった。もう対決で最初なんかこのチームはこっち回りみたいなのを決めたら、もうそこから別行動だから、対決だから全然相手チームとの絡みは全くないんだけど、ずっと過酷ってわけじゃないから、確かにちょっと部分的にキュッとこう、うわ大変っていうところもあったけれど、でも全体的にはもうすごい楽しくて、もう普通にこう千葉を楽しめる、そういうロケだったから、私はすごい楽しかった。大変ゾーンはね、それぞれのチームね、そうポイントポイントであるんですよ。私たちは3万円支給されて、もうね、歩きでもよ、タクシーでも電車でも、もう何でもいい、自転車借りるとかしてもいいし、ただ人に乗せて車にヒッチハイク的なことはダメだったけど、そう交通機関使ってっていうのだったらもう何でもありだったから、うん、食事はね、そう違う、そこはね違う、こあの含まれてない。私はね、そんな筋肉痛とかにはならなかったんだけど、
でもちょっと本当に一箇所本当に大変なところがあってそう、なんか軽い気持ちでついてきたマネージャーさんがなんか翌日じゃないけどなんかちょっと経ってから会った時にもう体そう、もうあちこち痛いって言って言いながらそう再会したから、そう本当に普段から体を動かしておいてよかったと思った。うん、本当に大変だった。そう、多分いけるっしょと思ってついてきてくれたみたいなんだけど、もうねもうそのノリで来ちゃいけないところだった道のりなんか長いし、なんかいろいろ険しいし危ないしなところが、そう私なんか全く平気だったの。そのなんか後で痛くなるみたいな。そうそう、ちょっと取りに来てくれたんだよね。時はね、丸2日かけて行ってきました。もうその裏でバリッバリに単独コンサートとか卒コンの通しリハをやっててもうやばかったうわーやばいなーって。なんかそれがさ、あのアンロケとかだとさ、なんかポイントポイントで撮って、じゃあ移動の時はそう、あのバスに乗って、その時はオフだからさ、その間に確認とかできるけどさ、このロケ旅はさ、もう朝9時にパッて、まはい始まるよパッて始まったら、もうノンストップでずっとカメラが回ってる状態だったから、もうオフになる瞬間が全くなくって、もう移動がメインだからさ、そうだからもうまあいいかって感じで終わったらとりあえずやろうっていう感じだったから、そう、そう、いやでもなんかあの時はすごい一生懸命楽しめちゃめちゃ楽しかったんだけど、でもすごい一生懸命すぎて映り方とか全くもうこう気をつける、でそこになんか気が回っていなかったから、めっちゃオフの瞬間が映ってるんじゃないかってすごいねヒヤヒヤする。大丈夫かなそれも心配だわ。うん、そうだね、こういうでも旅番組初って言っても、なんかでもあんだけも若干そういうところはあるけどね。何その心配ヌーみたいな表情してなかった、大丈夫って、大丈夫、絶対大丈夫、そんな顔絶対してないあれは逆に作らないとできない顔だから絶対してないと思う何その心配。
いやでも相手チームがどう進んだのかめちゃめちゃ楽しみだな。気になる。え、知らない知らない。相手の結果、なんか今回はどっちが先にこの場所に木更津出発、あれ木更津だっけ、そうだよね、んあれ多分そう、出発してどっちが先に早く戻ってこられるかみたいなやつで、でなんかねそのまま普通に出するんじゃなくてミッションもあって、そう、木更津、チェックポイント、そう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 、番組見たら同じとこ行きたくないです。行きたくなると思う。行ってよこれが茨城だったらよかったんだけどな。でもすごいね、自分が行ったところに愛着湧くっていうか好きになっちゃう。また私も行きたいなと思った。すごい急いでたから楽しめた箇所は楽しめたけど、急いで出ないといけないってところもあったから、プライベートでもね行きたいなと思った。ああいうスリーピーってきた、眠いかって、よくわかんないもうなんかいろいろわーって感じ。あ、確かに同じルールで行くんだったら2日。ああ、そういうことか。まあでもミッションとかガン無視で行くんだったら全然、私たちはお金制限されていたから、でもみんなはね1日で行けると思う。私たちはいかにこう節約していくかっていうところで、そういろいろ工夫しながら歩いたりっていうことをしてたから、みんながそういうものを気にせずに、あと自分の車があったりとかしてたらもう全然1日で行けると思う。同じ大変さを味わいたいっていう結構マニアックな方がいらっしゃったら、自分も1万円ぐらいで2日かけてっていうのもいいと思うそう、1万円で1万円。それはいい？遠慮されちゃった。千葉好きになった。え、好きだよ、もともと好きだよ。でももっとなんか親近感が湧くようになった。僕見たけど林の中、うん、歩いた。
ミッションだな、それ。ミキさんも皆さんもとっても優しくて面白くて、そうで2人とも引っ張ってってくれるからなんかいつもは味わえない、こうなんて言うんだろう、引っ張っていってもらえる安心感と、こうねなんかそういうところでの、あ、自分が引っ張っていかないといけないんだっていう、こう責任感から逃れられて、そういう意味ですごい気が楽だったし、お二人がとても頼もしかったし、本当に面白くって、そう、すごく楽しかった。ミキさんがかなりこうグイグイ言ってくれるから そう ヒヤヒヤする瞬間もあったんだけど、でも本当にね、頼もしくって。そう、ライセンスの妹さん。ね、結果はね、ちょっと放送を見て。でもまたね、3人でそう、同じチームで出たいなと思うぐらい本当に楽しかった。そうなの、私さ、もうこんなたくさん時間をかけてたのに、なんか30分ぐらいなのかなと思ったら、とても長い時間こう放送してもらえるんだね。嬉しい。盛りだくさんだね。放送局テレ東ですよ。編集大変そう。いや、編集もそうか、そうだよね。っていうかね、ついてきてくれてるスタッフさんが本当に大変そうだなと思って言ってた私たちは本当一生懸命歩いたりとかする、なんか言い方あれかもしれないけどさ、旅してるだけだけどさ、なんかそれにカメラを持っていろんな機材を持ちながらついていってる、あの技術の皆さん本当にすごいなと思って、からさ、山を登る企画とかさ、なんか「イッテ Q!」とかでもさ、すごい山を登る回とかあるじゃない。あれさ、そう、本当に撮っているいろんな音とかもそうだし、映像撮ってる人たち、いっちゃんすごいなーって。いや、本当になんか今までは見る側だったけど、自分が実際になんか出る側の人間になって、なんか裏の大変さをこう間近で見て知るようになってから、なんかそういうところがすごいなーって思うようになった。
からそういろんな人たちが頑張ったみんなの苦労が詰まった楽しさもありますよ、もちろん。スイパラね、見てください。ミキさんがいっぱいね写真撮ってくれたからね、そう、放送終わったら載せるね。ありがとう、アジフェスのイラスト褒めてくれた、ありがとう。じゃあ私ももうそろそろおさらばいたします。気持ちを味わうために歩きながらいるか、危ないよ。終わったら、終わったらぜひぜひ歩きに行ってもらって、ああ大変だ、頑張ろう。たくさん呼吸してください。ううん、宿題はね、もうそんな今すぐにやらなきゃっていうのものは今のところないから、わいは風邪あきらめちゃった、マジあきらめちゃった頑張ろう。そうね、大変な上にこの苦手な暑さがこうねプラスできて、うん、明日そんなね朝早いというわけでもなく、でもゆっくり寝てていい時間でもなく、今日はゆっくり寝たからねちょいすっきりしてる。なんか失敗した。でも一回うーってなってそこからわーって復活した。そう。ねえ、ちょっとねいろいろ大変だけど、みんなも大変なんだね。頑張ろう。頑張れ。また明日からも頑張ってきます。じゃあね、おやすみ、見てくれてありがとうじゃあね、切ります、バイバイ。あ、バチコイ見てね、この後もうちょっと、あと40分ぐらいか。じゃあね。